はい、皆様こんにちは。頑張る人応援したいです。ちょっと雰囲気違う感じで始まったと思うんですけれども、今日はどういうことでしょうかね。今日はね、例のごとくね、実はね、川口じゃないんですよ。え、あの亀戸に行ったら、はい、すごい人になっちゃったんですよ。どなたでしょう。あのね、川口のシンガーソングライター、ま、工藤慎太郎さんです。ようこそまたいつも通りなんか訳の分からない始まり方とか、亀戸なのか川口なのか分からない、あの川口出身のシンガーソングライターの工藤慎太郎といいます。よろしくお願いします。よろしくお願いします。そして、まあ、はい、いろいろ話聞くんですが、うん、はい、なぜ亀戸かというと、あの亀戸で、はい、あれは寄席ですか。そうですね、あの梅屋敷という落語のやる、うん、あの小屋がありまして、うん、そこでライブ&、うん、まあ、トークと言ったらいいんですかね、うん、寄席のようなものをやらせていただいて、うん、それに立掛さんが来てくださって、うん、いや、あのね、これもすごい強引なんだけど、はい、あんまり東京行かないじゃないですか。東京行かないですよ、うん、でね、亀戸結構馴染みあるところで、実はさ、あそこの梅屋敷は、はい、私の忍者師匠が、はい、あ、忍者のなんかアイドルがいて、うん、ゲストで出たんですよ。お、だ、行ったことあるんですよ。へえ、行ったことあるところにわざわざ工藤さん出るって、これもすごいピンポイントで来るわけですよ。すごい強引なんですよ。そして立掛さんのためにやりました。そうそうそう、なるほど、はい、いつも本当に立掛さんのためにね、そう、そう、そう、開いたんです。はい、なるほど、ね、そう選びました。そうそう、そんな短い時間の中で、うん、私が大好きな2つの1つを2曲歌っていただきました。立掛さんのために2回歌いました。2回もね、立掛さんが来るとなったらね、そうなったらもう、もうね、はい、なるほど。すみません、あの、すみません、で、それでね、あのちょっと今日はもう一つ違う声が聞こえると思うんですが、そうですね、今日ね、インスタライブを見てたら、はい、あのね、なんかケイナさんって人がライブやってたわけですよ。はい、でちょっと今日ルルー花子さんがまた具合悪くて来ないので、はい、そうなんですよね、どうしようかなと思ってたら、ね、ケイナさんがいたと思って、夕方これ来れますかって言ったら、来れますって言うから、はい、来てもらいました。挨拶どうぞ。はい、先導師ケイナと申します。朝だいたい7時半ぐらいから毎朝ですね、ラジオ体操ライブをやっ、うん、させていただいてるんですが、うん、立掛さんもちょいちょいね、あの来てくださるんですけど、いきなりこうラジオ体操をしていたら、うん、今日暇っていうね、あのコメントが入ったんで、はい、そしたらね、後で、あのメールしますっていう話で、ライブ中にその上にね、内容がこう出てきたんで、一瞬私も止まっちゃってびっくりしましたけど、ご縁ですよね、本当に。今日は梅屋敷で出会った工藤さんと、ライブで出会ったケイナさんに来ていただきました。はい、ありがとうございます。そしてちょっと自己紹介遅れちゃ、まあいっか、ないですね、はい、ゆうりか佐藤信枝と、はい、立掛さんと、はい、風魔忍術道場所属です。はい、じゃあ一応あのこの番組名はっていうのをやってみます。はい、はい、じゃあみんなでね、はい、はいはい、番組名は頑張る人応援したい。はい、お付き合いありがとうございます。はい、であのね、慎太郎さんがもうなんか1年ぶりぐらいですね。そうですね、うん、1年ぶりぐらいですかね、お邪魔させていただきました。いただきまして、はい、ありがとうございます。はい、お願いします。最近どうですか。そうですね、最近はもうすごい自分のあの身近なことすぎるんですけど、はい、髪型をちょっとこう前髪を上げるようになってきて、うん、お、確かに前は結構こう下げてて、おでこをまあ隠すような髪型してたんですけど、うん、最近なんかその髪の毛が邪魔に思えてきて、うん、パッと開き着たいという感じがして、うん、そしたらなんか洋服とかも黒い色から白い色を選ぶようになったりとか、うん、なんかすごい自分の天気なのかなって思うことが、うん、そういうとこでも随分自分の身なりだけでも変わりました。なんかね、お会いした時にね、うん、雰囲気変わったなって思って、はい、ね、なんか落ち着いた感じというか大人の落ち着きました。さじかけさんに習って落ち着いた大人になりたいと思う。逆ですから、逆の私、逆落ち着くでもなんか、ね、男にダンディになりたい。大人になると、はい、なんか髪の毛邪魔になってきますよ、なんかね。立掛さんあれですもんね、もうやっぱこうおでこもバンダラ巻いてますもんね。だから最近というか、もう年取ってからもう短いにしてますよ、髪の毛は。ああ、そうなんですね。とにかく邪魔なわけ。あ、でも確かにあのおでこから、はい、おでこをね、こう出した方が開運とかってね、聞きますよね。なんか知ってます。あのここのね、眉毛と眉毛の間のここのね、うん、あのここを出すようにすると、うん、あのいろんなことが見えてきたり降りてきたり感じたりするっていうので、うん、運も開けるっていうことはよく言われているので、うんうんうん、ね、はい、
でちょっと私から質問しずっとしたいと思ってたんですが、はい、梅屋敷の、はい、あのあそこの寄席でね、はい、工藤さんの生い立ちをこういや語りながら、はい、そう歌う歌うじゃないですか、はい、ああいうのこう芝居をすごくうまいと思ったんですが、はい、あれは練習したんですか。おでこを出す話の延長じゃないんですね。全部違うものになる。ちょっと分かりました。いつも通りだなって思って、はい、もうこのテンポ感が好きです。僕は頑張ると応援したいですから。いや私にとってね、梅屋敷見た時から失望したかったんだけど、全然演技の勉強とかしてません。質問時期なくて、はい、今日は明日がしたいと思って、うん、ずっと温めてたんですよ。温めてたんですよ。そうですよね。すぐ出さないでね。すいません。あ、いやいや、あの、はい、そういう演技の勉強とか一回もしたことなくて、じゃあ、はい、何も指導も何もされてなくて、はい、自分で全部やったんですか。はい、あの落語というかこう自分の生い立ちを全部音楽に出会うまでを、うん、こう演技をやったんですね。へえ、はい、でそれでまあ講義をいただいたんですけども、はい、いや見たいですね。 ありがとうございます、はい、あの、うん、コンサートとかもあると思うんですけども、うん、そちらでは それは演技というものはなかなか、うん、まあ今度の11月10日のリリアのコンサートでは、はいはいはい、演技まではいかないと思うんですけど、うん、きっとこうおでこを開いた影響で、ね、はい、なんかこうなんていうの、心がパッと開いた、うん、も全然前までも結構堂々とはしてたんですけど、うん、今なんかすごく今臆病さがパンと取れて、あれ臆病さあったんですか。やっぱありましたよね、怖さどっかに、うん、けど今なんか気持ちが開いてるのですごくいいライブができる、うん、と自信持って言えるので、うん、はい、ぜひ僕の今の姿を、はいはい、おでこを見せますので、おでこ全開の慎太郎さんを見てくださいということでね、はい、はい、11月、うん、何また話変えようとしてる。さっき厳しいですね。厳しいですね。はい、どうぞ。そのまま生い立ちはなんとなくね、はい、知ってたんですけど、はい、あれちゃんとこう何で順序立てて説明されたから、はい、あ、そういうので今の工藤さんあるんだと、こういうこと で、はい、ですね、ますますやっぱりね応援したくちゃっていう気持ちになりましたね。ありがとうございます、はい、またそれどこかでやる機会は、そうですね、来年1月の、うん、半ばぐらいにもう一回実は梅屋敷を、うん、あ、そうなんですね、はい、やろうと思っていて、うん、少しちょっと、まあ、演技じゃないけども、うん、そういうものを今度工藤慎太郎、宇宙に行くとか、宇宙に行く、そういうなんか、うん、ちょっと演技を交えながら、うん、歌も歌っていきたいなと思って、うん、自分が楽しくてすごく、うん、いいですね、はい、いいチャレンジかなと思ってます。でも慎太郎さんいつもこう、はい、あの去年、ね、はい、出てくださった時も、はい、こうインスピレーションで、うん、あの曲を作っていたりとか、はい、常にそうやってね、こうつながって、はい、こう何か常に前に進んでるなっていう感じがするんですけども、はい、じゃあ今おでこを全開にしたことによって、はい、さらにまた違った感じで、そうですね、なんか迷いがファッと雲が晴れたような気がしてます。ここ最近本当にこの3ヶ月ぐらい、はい、そうなんですね、うん、はい、気持ちがいいです。今回のその、うん、コンサートは、うん、はい、リリアですよね、はい、またね、そうですね、リリア音楽ホールとなります、うん、はい、音楽ホール、あのリリアは改装に入るんですかね。そうですね、来年度からもうあの2年ぐらい休館になってしまうらしいので、うん、まあ2年見れなくなってしまうので、うん、リリアではね、はい、大丈夫よ、梅屋敷があるから。そうなんですよ。まあそこもね、またねサイズがちょっと違いますけども、けど、うん、あのね、様々ありますね。あの吉川浩司さんもいいんですけど、はい、ぜひ行ってください、ケイナさんね。はい、ぜひあの主人と行かせていただきたいと思います。吉川浩司好きな。あ、そうですか。はい、ジェラシーですね。ジェラシー。ありがとうございます。いや、今日そのために実はそれ来たんですよ、ケイナさんを。ケイナさん、あ、そうなんです、ついこの間なんですよね、うん、私お会いしたいって言ってたんですよ。あ、そうなの、はい、うん、あ、主人と一緒に言ってたんですよ、川口に縁があるので、うん、まあ、ぜひっていうお話をしてた、うん、すぐだったんで、うん、2、3日前でした、うん、すごいなと思ってありがとうございます。さて、ケイナさんとお話したら、来年がこの12年で一番いい年になるって言われたので、うん、あ、もうすでにそんな情報も、はい、実はいただきました、ね、ちょっといい出会いでしたね、はい、きっとね、うん、ケイナさん、あの用があったのがキャンセルになったからって、はい、そうなんです、おっしゃってましたよね、はい、だからやっぱみんなこうね、出会うべきしてね、出会えてるっていうことですよね。だから私いつも 前のようにね、スタンド FM やってるじゃないですか、スタンド FM ってやってるんですよ、はいはい、ラジオね、はいはい、あれやってて、もう KY が好きだから、はい、もう必ず歌歌ってる人のところにはリクエスト2つに1つ、工藤慎太郎行けないか聞くんですよ、はい、これ何ですかって言われるけどね、でもそう言われるけど、その人は覚えちゃうから、そうですね、明日もそういうのいるんだってことで、ね、もう常にね、これでね1万人ぐらいにやりましたから、もうすでに、そう、
多分100人ぐらい覚えてると思いますよ。そうですね。そうそうそう。うん、はい。いつもライブに来てくださった時、田中さん、ありがとう。僕のために2つで1つ歌ってくれて。毎回言ってくださる。そうなんです。田中さんのために歌ってますから。ありがとうございます。ね、本当ね、はい、好きだし、そのね、あの曲も好きだけど、もう慎太郎さんの大ファン、うん、ね。ありがとうございます。いろんなところね、実は。忍者だけど堂々と姿隠さず言ってますもんね。うん、そうそう。でね、もう一個好きなの実はね、あの何ヶ月か前一回発見したんですよ、うん、涙一粒という曲ですか。あ、そう、曲、曲、ありがとうございます、はい、これもいいですよね、はい、うん、だからそちらも言ってます実は。そうなんですね。そうなんです、はい、そうですね、はい、でも今慎太郎さんの中で、はい、あの自分の中でこの曲推しっていうのは何かありますか。やはりあの、まあ、デビュー曲のシェフというのは僕の代表曲であるんですけど、うん、あの年齢的に20歳の頃に作って、うん、その主人公だった皿洗いの少年だったものが、うん、今度僕はシェフの立場の年齢に近くなっている、うん、そしたらなんか歌い方も自分の心の入れ方も変わってきて、うん、第二のこのシェフが自分の中でブームが来てるというか、うん、はい、はい、この間食事に行ったレストランではそこのオーナーさんがすごいびっくりしてて、うん、僕が本当に落ち込んでる時に、うん、工藤さんのこのシェフに救われて、うん、今でも料理をやってるんですって言われて、うん、そういう出会いもついこの間だったので、嬉しいですね、はい、そういうのね、そういうの嬉しかったですね。実際2つ1つよりもシェフの方がやっぱりこうなんて認知度は高いんですか。まあ、そうですね、やっぱりシェフの方がデビュー曲でもありますし優先対象というものが、うん、はい、有名になってるかもしれない。どっちかというとシェフの方が、ね、はい、知ってる人って実は多かったんですよ。あ、まあそうですね、うん、はい、そっか、はい、そうなんですね。でも、何年か前に15周年でしたっけ、はい、されてそこから2年ぐらい経ってますね、はい、そうですね。ね、もうそれだけのね、なんかあの年月をね、うん、はい、あのこの歌を歌い続けるっていうのも、はい、いろんなことがあったと思うんですけれども、はい、あの今回のねこのコンサートにかける思いとか何かありましたらお聞かせください、はい、そうですね、うん、あのコンサートタイトルが涙を越えてというタイトルなんですけど、うんうん、やっぱり皆さんがこのコロナ禍というものでずっとこう塞ぎ込んでたものを少しこう外に出られるようになったこの状態の中でなんか一つの山を越えて、じゃあこれからまた次の冒険に出ようよというメッセージも込めて、うん、涙を越えてなんで、うん、ぜひ皆さんのこう溜まったストレスだとか、うん、うちにこもってるものを解放しに、うん、僕のコンサートを来てくれたらなと思ってます、うん、はい、いいですね、行きますよね、うん、もちろん、ね、もう買ったもん。あそのなんかドヤ顔でそうそうそう、だからどうやってこのケイナさんにねそれを売りつけてやるかなと思って行きますよね、もちろんね、行かせていただきますよ。でもね、あの急がないとあっという間にチケットなくなっちゃうんですよ。わかりました。はい、ね、ぜひですね、はい、でさっきねあの、はい、来年が一番いい年になるということで、はい、もうね10月になりましたので、はい、もう今年もね、うん、もうあとちょっとだなっていう感じがするんですよ ね、 あの慎太郎さんは来年どんな年にしたいとかってありますか。まあ、今年もねまだあのやりきりたいこともあると思うんですけれども、うん、はい、そうですね、毎日がどこを切っても金太郎飴じゃなくてどこを切っても慎太郎飴になるように、なんか工藤慎太郎で居続けるっていうか、うん、だから、まあ、朝目覚めて夜寝るまで、まあ、工藤慎太郎を磨き続けるみたいなテーマはありますね、はい、歌ってない時も皆さんにこう元気を与えれるような存在でいたいっていう気持ちでいます、うん、はい、なるほどね、はい、じゃあ慎ちゃん飴とかは作られてるんですか。新茶、あ、その味作ろうかなと思って。ね、新太郎飴。金太郎飴の新茶バージョンで。はい、うん、ぜひ、うん、あ、いいアイデアをいただいて。はい、はい、ぜひね、みんなで、はい、舐めて元気になるみたいな。はい、いやでもあの新太郎さんの本当笑顔がね、あの本当あのそこにいるだけで、あの本当にねみんな元気をもらえる笑顔なんですよね。そうね。はい、ね、で、コンサートもう一度言わせていただきます。はい、11月10日、はい、金曜日。はい、スタートは19時から。はい、で、川口総合文化センターリリアの音楽ホール、はい、ということで皆さんで行きたいと思います。慎太郎さん、はい、最後に、はい、あのお聞きの皆様にお願いします。はい、今年も来年も再来年もずっと歌い続けていきますので、ぜひ僕の声を生でぜひ聴いてみてください。工藤慎太郎コンサートよろしくお願いします。ありがとうございます。それでは今日は、第1部は仙道死刑な
がお迎えしました。ルルメイさんね、ルルメイさん、はい、はい、のお話を伺って、そして第2部は私佐藤信江が、林弥生さんのお話を伺っていきます。お楽しみに。慎太郎さん、ありがとうございました。ありがとうございました。はい、OK でーす。うわ、もう慎太郎さんの話は終わりそうだ。ありがとうございます。いやすいません、ごめん、いきなり最後に来ましたね、すいません。ちょっと言ってなかったと思って。さすがだね、忘れないで言ってね。ありがとうございます。私忘れてた、完全に。いやー、ありがとうございました。で、最後写真を、はいはい、もしよかった。あやらかすんだもん。田島さんの、あの不動産愛が、うん、はい、もう溢れてる、溢れてもう滴っちゃって、もう飛び散っちゃって最高。で、ケイナさんは端っこっていう黒様の中するから、はい、じゃあ一緒に、あ、ここまで入るんでしたっけ？入ります、ギリギリまで。入ります、入ります、入ります。はい、あ、そっちかな。はい、いきまーす。はい、チーズ。もう一枚いきまーす。はい、チーズ。もう一枚。じゃあもうそこを中心に。はい、チーズ。はい、確認してみてください。ありがとうございました。大丈夫だ、 OK、 OK です、はい、大丈夫です。はい、じゃあ後で送ってください。相変わらず、はい、いろんなとこで歌ってますよね。ああ、そうですね、あのやっぱりイベントも増えましたね、あの、今月、来月と、はい、おかげさまで、いやでもね、あの梅屋敷に本当に行った方がいいよ。行きたい、うん、全然違う工藤さんが見えるから。ほんと梅屋敷で、ちょっと演技じみたことをやりまして、舞台みたいに一人芝居をやったんですね。あんまりトークうまいもんね。うまいね、うん、頭の回転早いんだよ。1月やるから、1月に亀戸亀戸亀戸すごいですね。梅屋敷ってあっちじゃない？亀戸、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 はい、あのどうだっけな、違う地名で梅屋敷ってあるんですよね。あ、引き船の方に、うん、違う違う違う、え、何か品川、そうですね、品川の方ですね、品川の方ですよね、はい、梅屋敷っていう駅があるのよ。そうなんですよ、駅じゃなくてね、うん、違うんだ、そういう和文化発生するね、施設なんですよ、亀戸。落語の小屋みたいなところ、ちょっと大きな、はい、あ、でも面白いところでいろいろ面白いことしてますね。そうですね、だって忍者がやってるんだもん。忍者がやってたんだ、あそこ ね、そうなんだ、忍者ショーが。忍者ショー見ました？見てないです。どうだいつやってんの忍者ショー。いや結構あそこくの、なんかくのまんって言ってね、忍者のアイドルが昔、毎週やった、毎週、ありがとうございます。なんかこの後また使うの、あ、